はい、皆さんはだつ。今日はですね、2018年4月の中、18時36分です。よろしくお願いします。ちょっとね、映画制作をやりたくて、動き出したんで、皆さんよろしくお願いします。はい、わだつ。そろそろ夢を叶えようかなと思って。これか。トータルね、300万ぐらい必要なんだけど、ちょっと待ってね。頑張ります。でも、そこ、なんで資金集めしてんの？映画を撮りたいなとか思ってて、子供の頃からの夢だったんだよ。で、ちょっとクラウドファンディングじゃないけど、投げ銭とかグッズとか、まあ、ふわっちのアイテム、YouTube のスーパーチャット、あと、なんだ、チョクフリとかで、ちょっと300万集めたいなと思ってますね。はい、よろしく。お疲れ。そうそう。資金集めは映画を撮りたいなっていう理由ですね。ああ、ラジオ代わり？了解了解。いいよいいよ、全然。ありがとう。誰が見てんのか知りたいか、ワド2だけ書いてくれたら全然 OK だから、うちは。恋愛の映画撮りたいなと思ってるね、今。恋愛映画からスタートしようかなと思って。ちょっと恋愛に関することを言いたいことがあると思ってて。言ってやりたいことが。10年ぐらいかかるかな？どうだろうね。あ、何？映画撮り終わればね。たむたむお疲れ、ワダツ。何分ぐらい？ 2 時間ぐらい。今考えてるの30本4本。作って最後、ガッチャンコしようと思ってるね。30分を4本の映画。4部作に分けようと思ってる。まあ、クラウドファンディングっつうか、投げ銭でいいんじゃないかなとか思って。なんかクラウドファンディングのサイト立ち上げてもよくわかんないし、俺使い方。まあ別に投げ銭でも一緒かなとか思ってて。はい、わだつ。みんな楽しんで。短編その4本作って1本目は出品しようと思ってんだけど、4話って感じ。の総集編を1本にまとめようっていう。だから、最初の1本目の30本っていうのは映画のフェスとかに出してみようと思ってる。キャストは役者は使わないね。まあ、役者でもいいんだけど、知り合いとかに頼んでやろうかなと思ってるけど。特にそこはこだわってないかな。え、撮りますじゃないってどういうこと？あー、間違えた。漢字間違えた。ごめん。俺バカなんだよ。悪い悪い。台本はね、作らない。もう頭の中に入ってるから。紙、ペーパーには起こさないようにしようと思ってて。口頭でシーン撮るたんびに、演者さんに言って、で、こういうシーン撮りたいからっつって、こういう演技で頼むわって言って。なんか台本組んじゃうとガンプラだと思ってて。はい、こんばんは。台本組んじゃうとさ、違うかなと思って。まあ自分なりのやり方でやってみようと思ってる。もし別に映画にさ、投げ銭したいんじゃなくて、生活費に投げ銭した人は生活費って書いてアイテム投げてさ、映画の資金にしてくれっつったら映画って書いて花火とか投げてくれたら、全部ここにプラスしていくから、金額。みんな力貸して。ごじってるね。相変わらずの頭の悪さが出てるよね。ヒトラさんいらっしゃい。自分の中っつうか、もうずっと撮りたい映画があったから、頭の中に構想はずっとあんだよね。ねねさん、初見さんいらっしゃい。はい、ワドツ。ひまわりさんいらっしゃい。まあ今回、まあドキュメンタリーで勝負しようかなとか思ってたんだけど、あえて分かりやすい形で撮りたいなとか思って。恋愛映画。それでいこうかなと思ってますよ。はい、わだつ、あかりさん。
お疲れ。サムネイル縦長ってできるんだね。知らなかったな。サムネイルが縦長できるとは思わなかったね。はい、わざつえ。何が分かりやすいんだろう。もうほっとこう。な、凸かけても逃げるし、ほっとくしかないでしょ。いや、もう味しめてんでしょ。最低だな、本当に。もうほっとくのがいいよ。恋愛ものを撮りたいなって思ってますね、僕は。恋愛ものを撮りたいっすね。まあ、もうリスワンはさ、こういうコラボとかさ、なんか不謹慎なやつ、相手にすんのよくねえよな、本当に。もうふわっちの闇だよ、本当に。金絡んでるから。1万円のために、なんか人の心まで、魂まで売るのかよっていう、ほんと汚ねえよ。嫌気がさすよ、マジ。なんかね、こう、撮りたいものがあるんだよね。なんかうまく表現できないんだけど、撮りたいものがあるんですよ。難しいよね、言葉にしたりとかさ。そう、なんつうのか。すげえ難しいよ。まあなんか、チープな恋愛ものに嫌気がさしてるんですよ、僕は。わかりやすい、なんか、高校生が泣いたとか、女子高生が泣いたみたいな、なんとかリットルのなんとかとか、なんとかの中心でなんとかがどうのこうのとか。そう。何やるやる詐欺ってやるけど。失礼なこと言わないでくれる？何、詐欺って。そうね、やりたいことたくさんあるね。まあ、やりたいことだらけだよ。やりたいことやるために生まれてきたんだもがあっていいじゃない。
やりたいことやってこうよ。ダメかい？左のパソコンこれ？こっち？左のパソコンと奥のこれ？それともこれ？これかい？これあれだよ、コメント欄。こっち、あ、こっちがコメビューで、こっちがメイン画面で、こっちは編集用のパソコンだね。うん、いいのいいの、限られた時間でやりたいことだけやるから。俺は見切りも大事だよ。あ、これちげえなと思ったらやめりゃいいんだもん。あ、もちろんもちろんやるよ。あ、絵コンテは描かない。絵コンテ描かないね。なんかやっぱり人に描いてもらってもズレが出るし。なんで映画でコンテを作るかっていうとさ、あの大人数で作るからみんながわかるその取扱説明書みたいなのが必要だからコンテを描くのよ。でも少人数で自分がカメラ回して自分で撮るわけだからコンテが必要ないんだよね。いや、アクセサリー見切りつけてないよ。全然つけてないよ。全然やってるよ。勝手に妄想で決めないで。勝手に妄想で自分でちゃんとこれはやる、これはやらないって決めてるから。だから俺の都合だけで動いてるもんじゃないから。いろんな兼ね合いで動いてるから。俺一人で決められることと決めらんないことがある。俺が決められることとか俺がやってることには責任取れるけど、何も見切りつけてないよ。そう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 、インディーで自分で撮る分には自分の頭に入ってたら大丈夫だよ。釈迦ね、元気っていうかね、あのペコと喧嘩して今羽全部抜けられちゃったんだよ。うん、そうそう、漢字間違えちゃって、こんばんは。社会今頭の毛全部ペコに抜かれちゃって今大変なんだよ。大怪我だよ、大怪我。頭ハゲハゲだよ。頭ゲーハー。はい、おはようございます。釈迦の方がね、体が小さいし、年がもうおばちゃんだし、ペコはあの体すごくでかいんだ。で、オスだから、釈迦はメスでしょ。気は強いよ、釈迦は。気持ちはすごく強いけど。いやー、ダメダメダメ。人間に聞くものがね、あの、ねえ、ダメよダメよ。死刑制度についてはどうも思わないかな。別にあんまり現行制度について異論とかはないかな。特にまあ普通にいいんじゃないっていう感じで。普通かな。別の人の配信に頼みますって何が、プレゼンツさん。自殺はダメだよ。水浴びもしないね。痛いっていうか、うん、水浴びと餌食べるのが減ってるね。ちょっと体力温存してるんだと思う。まあこっぴどくやれたからね。それで痛いらしいよ、釈迦は今。
ああ、そっか。うん。まあまあ、反省したならそれでいいけど。まあね、さすがに伝わったのかもしれないよね。やっていいことと悪いことが。まあまあまあ、だからピンの放送で人集めらんないんだろうな。水浴び痛いのかな、わかんないな。どうなんだろうね。まあ、とにかく、釈迦は今元気ないね。あ、業務連絡なんだけどね、T シャツが残り8枚になりました。もしね、購入考えてる人は早めに連絡ください。残り8着ですね、在庫は。S が1枚、L が4枚。で、XXL、2XL が1着。まあ、XXL が2着ですね。文鳥だね、俺が買ってるのは。文鳥。まあね、2XL、3XL ね。あ、1枚来た。S が1着購入したいっていうのが来たな。はいはい、さようなら。インコじゃないよ、文鳥だよ。はい、わざわざ、たくみさん、ありがとう。
どんな映画？ココさんね、ありがとう、初見さん。恋愛ものを一作目は作りたいね。買いそびれるところだった。郵送、まだ振り込んでない人は、あれだね。もう振り込み終わったのかな？ OK、取っとくね。OK、取っとく。OK。OK。恋愛ものを作りたいなっていうふうに思ってるね。今多分ね、もう全員に送ってるはずなんだよな。もう振り込んでてまだ送られてない人っていないはずなんだけど。そっかそっか。これ1枚取っとかないといけないのか。OK。役者は、まあ、知り合いとかにお願いしていきたいなと思ってるね。できればカオスに出演してもらいたいと思ってるんだけど。まあ、石野とか。まあ、石野生きてんのかな？石野最近どうなんだろう。ああ、初見です。プレゼントありがとう。ありがとうございます。まあ、とりあえずカメラからかな。とりあえずキャメラが欲しいね、キャメラが。振り込まれるの月曜日、了解。OK です。シナリオカメラ編集、まあほぼインディーズなんで全部ですね。役者も自分でやるし、今回はまあ予算かけられない部分があるんで、もう全部編集もカメラもシナリオも全部自分ですね。逆に言ったら何でもできるっていうふうに思ってるんで、でまあ1個テスターを作って、まあこういうことができるんだっていう、あとはまあプロに頼ったりとか仲間見つけていって、自分が頼れるチーム作って、でまあ毎年1本作ろうとかでプロジェクト組んでやれたらいいかなと思ってますね。あ、ゆっくりゆっくりね。いや、和道と一緒に映画作りてえわーっつって。映画の最後にテロップね、名前載せてほしいわとかさ。全然未経験でもいいと思ってて。ありがとう、ヒロさん。ありがとう、いいね、ありがとう。サンキュー。ありがとうございます。ありがとう。まあ全部自分でやんないといけないのは結構しんどいけど、まあ俺はさ、恵まれてるから時間は無限にあるからさ、まあ編集したり撮影したり、その日がこう気が向いた感じでやってこうかなと思ってるんだよね。その日の感じで。頑張るよ。ありがとう、ヒロさん。頑張るよ。ありがとう。なんか新しいアイテムなんだね。これ、いいねと初見ですっていうのが出たんだ。あ、
あ、映像制作できんの？マジで。なんか作品とかって見れます？マジっすか、ココさん。なんか、ココさんの作品とかって見れたりします？ここで一緒に見てもいい、晒してもいいのか、リスナーさんと一緒に見てもいいのか、それとも僕だけ見れるやつとかあります？なんか、もしよかったら、YouTube とかにあったら見たいっすね。すげえ。ぜひぜひ。ねえ、関わって、映像制作やってるんだ。すげえ。なんか、どんなのが得意なのか見せていただけると嬉しいですね。そしたら、あ、このシーンの編集お願いしようとか、あ、ここの部分お願いしようって、幅が広がるんで。あ、了解です。僕だけ今見ることってできますか？あ、なんかありますか？あ、LINE で大歓迎です。大歓迎です。LINE でもし送ってもらえるとありがたいですね。ちょ、今見てみたいですね。もう全然なんかこう、一緒にできたら嬉しいです。マジか、すげえ。マジか。マジか、へえ。おー、マジか。いや、いろんな人。いや、リプ金じゃないよ、うちは。こっちはリプ反映されてるよ。へえ、まあ、いろんな人がいらっしゃるな。ぜひぜひ、関心があります。
なるほど。まあ、なるほどですね。へえ。なるほどっすね。おー、すごいな。なるほど。すごいな。あ、ぜひ、関わらせてください。面白いなぁ。なんか出会いって面白いなぁ。いや、面白いですね。了解です。はい。ちょっと待って。ほう。いや、面白いなぁ。ほう。いやー、なんか出会いって面白いの、本当何があるか分かんない。ぜひぜひ関わらせてください。ちょっと、なんというか、なんだろうな。どういう形でどうなるのか分かりませんが、なんかワクワクします、僕は。なるほど。あ、いや、なんか興味深いですね、すごく。今後ともぜひよろしくお願いします、ココさん。はあ。いやー、なんか面白いな、インターネットって。いろんなことがいろいろと起こるから。なるほど。面白いな。なるほど、本当は映画を撮りたいと。いや、難しいんだよ。どこまで話していいかっていうか、まあ、なんかこう、かなりの作品を残している方だから、喋っちゃうと、喋 っちゃうとすぐ検索できちゃうからダメだし、いろんな事情があるんだよ。まあ、いつか話せるようになったらいいなって思うけど。ねえ、まあ、ほら、100人近く見てるわけだから。ちょっと伏せないとなっていう感じなんで まあでも、まあまあ、なんか相変わらず、やっぱすげえ面白い、いろんな活動やってる、香ばしい人が集まってくるっていうか、ちょっと一回会ってみたいですね。一回会って、ちょっと、なんか、仕事の話とかもしてみたいな。面白い人が 香ばしい、おお、なんか、面白い予感がするっていう感じですね。面白い。まあ、映画撮りましょう。取り勝ってる人に悪い人いない。間違いないっすね。ありがとう、ナンバさん。KP ありがとう。アイテムありがとう。どう、最近、ナンバさん。どうすか？元気っすか？ありがとうございます。絶好調。ああ、よかった、よかった。ああ、よかったです。なんか難しいんだよね。その雰囲気とかさ、世界観って言葉にするのすごく難しいじゃん。なんか好きな作品とかさ、いくらでも語れるんだけど、こういう世界観、こうでこうでって言語化できるんだけど、なんか自分の頭にあるものっていうのをさ、その言葉で表現するのって難しくて、見せた方が早いわけじゃん。で、その撮って、それをここをこうっていうのは言えるんだけど、なんかね、なかなか難しいんだよね。そう。
まあ、その恋愛を取るっていうこともそうなんだけど、一つはこの世界がどうなってるのかっていうことも映画の中で語りたくて、俺が思ってるその死生観とか、その死とセックスっていうのはすごく密接な関係があるのね。だから恋愛を書くっていうのはセックスを書くっていうことだし、生きるっていうことだ。で、生きるっていうことと死ぬっていうことは実はめちゃめちゃ近いところにある。で、例えば、いつも話すのがね、女性がオーガズムに達するときってさ、なんていう？日本人の場合。行くっていうでしょ。行くってあれ、漢字にするとあの世に行くの行くなんだよ。もともとは。で、欧米人、アメリカ人とかは、カモンカモンっていうの。で、あれは、神様が来るって、迎えに来るっていう意味合いのカモンなのね。カモンっていう言葉の中には。要は死の言葉、要は行くと全く一緒なの。日本人が行くっていうのとカモンっていうのは実は言語的に一緒なのね。っていうように、オーガズムっていうのは一番死に近いんじゃないかっていうふうに言われてんの。それを恋愛とどうつなげるんだっていう話になってくるんだけど、要は生きるっていうことと、ヘブンリー、ヘブンリーとは さあ、噛むだよね。うん。そう。だから、彼らの死生観っていうのは来るっていう、そう、迎えに来るっていう考え方があるから。っていうように、オーガズムの考え方と、女性のオーガズムの時に唱える言葉っていうのと、死っていうのは実は近かったりするんだよね。うん。だからね、降臨っていうわけじゃなくて、西洋人の考え方っていうのは、神様が迎えに来て最後の審判をやって、神の国で暮らすっていう考え方があるのね。それ啓種っていうんだけど、いや、手で引き上げるんだけど、こうやって神様が。うん。だから実は無意識にやってることの中で一番生を感じる瞬間に死の瞬間がこう紛れ込んでるというか、それはすごく面白いよね。だから、死と生っていうのは実は密接にあるんだよっていうことをすごく書きたいの、俺は。恋愛が書きたいと同時に。その映画でのんちゃん脱ぎますか？のんちゃん脱ぎますよ。ねえ、のんちゃん。え、脱がないの？のんちゃん脱ぐでしょ？脱がないの？え、のりこどこまでできんの？のりこ、お前、女優だろ？女優だよ？主演だよ？脱がないの？脱がないの？説得するわ、俺が。この映画半年かかるわ。女優が脱ぐまで半年かかるわ。それみんな待ってて。絶対俺、口説くから。のりこの、ねえ、脱ぐシーンが一番みんな見たいわけだから。映画面白そうでしょ？ねえ、ぼすけさん。こんにちは。脱がせますとも、和道監督は。うん。死は、生ってね、生きる方の生なんですよ。僕の中では。うん。さっきの言った生っていうのは、生、そうだね。死は生に近いじゃなくて、俺は死は実は唯一の救いだっていうのが僕の考え方なんですね。死ぬっていうことは実はものすごくいいことだって。だから、若いカップルとか、あの世で生まれ変わりたいね。生まれ変わってもまた出会いたいね。もう、ちゃんちゃらおかしいと。違うと。まあ、そういう思想をガンガンにキャラクターにふんだんに入れていきたいんですよ。俺の死生観。要は生きると死ぬっていうこと。あと、まあ恋愛であったり性であったりっていうのをどう捉えてるのか。どう捉えるべきなのかっていう。それが僕の映画ですね。うん。一番美しいものは、生きてないものだよね。うん。もうすでに存在しないものだよね。永遠性を手に入れるわけだから。だから要は、俺が言ったのは永遠の愛なんてないっていうことを描きたいんですよ。そう。
要はもう皮肉だよね。なんとかリットルとかなんだかんだとか、もうあんなの恋愛でもなんでもねえと。えぐいよ。もうメンヘラ受け半端ないと思うよ。メンヘラが見てる世界、女の子たちが抱えてる世界、これだって言わせるから。いや、彼女たちの救いにもなりたいわけ。ああ、わかんねえな。その人わかんないっすね。ごめんなさい、不勉強で。ちょっとわかんないっすね。なんて言えばいいんだろう。なんかちょっと言語化するのがすごく難しいんだけど、なんつ言えばいいんだろうな。いや、生きるっていうことがどういうことなのかっていう、だちゃんと答えも出そうと思ってて、うん。ライチ光クラブっていうのがあるんだ。へえ。セットよく見るよな。ここどこなんだろう。このセットよく見るセットだよな。はい、わたつ。カメラだけで25万かかりますね。もろもろを含めて300目指してますね。いや、全然安い方。むしろ、こんなの撮れないよって言われてます。でもまあ、俺はこれで撮るって決めたんで。あ、そうなんだ。ここ有名っすね。よく見ますね。廃墟スタジオ。笹塚プラネアール。ありがとう。いや、助かりますよ、本当に。ココさん。いや、すげえパートナーがいいね。あ、な、ここか。いろいろ教えてください。本当にこういうシーン撮るんならどっかありますかねとか。そう、あ、ここだ。はい、うんうんうん。いくらで借りれるんだろう。料金表、16名様以上、基本5時間、10万円か。グロスってなんだろう。あ、グロスは12時間利用で20万か。やっぱ金かかるな。5時間でスタジオレンタル10万とかだもん。やっぱかかるよ。映画作りますね。今、あの、映画作るの、仲間と、まあ、メイクマネーですね。メイクマネー。うん。仲間を募ってんのとメイクマネーです。
いいね。出演者はまだ決まってない。むしろ出たい人とかも全然声かけてもらえたら全然一緒に撮ろうって感じで、基本的にあんまり人は使わない感じで恋愛もの作ろうと思ってますね。恋愛もの、で今花火で300万集めようかなと思ってて、アイテムで300万、あとはまずはそっからだね。コンテはね作らない方向で考えてる。もうミーティングにスタッフと演者で、まあスタッフ取る側の作る側はもうミーティングバンバンやって重い方って、でコンテが必要だって言ったらもうスタッフの中で書いてもらったりして、あマジで、あ今回の件に関しては個別でも募集してますよ。サイコパスものっつうか俺が取ったらサイコパスものになっちゃうんだよ。うん、300出さなくていいっすよ。あの全然ここまでなら出せるとか言ってもらって、個別でもいいし全然。いや300だったらねインディーで取れると思ってる。機材200でもろもろに200、まあとりあえず機材100だね。クリアしないといけないのは機材100万。あ台本手助けできます。あぜひぜひ、うん、ぜひぜひお願いします。まあねちょっとねサスペンスみたいなもの撮りたいなと思ってたんだけど、それエッセンスとして必要なのかなっていうのは考えてて、それはまた別枠でやろうかなと思って今考えてるのは恋愛系にシフトするのか、それともまあネタがいくつかある感じなの、それをどこにどうつなげていくのかっていう。一個はねこれは別の企画だから主役俺でもいいし、もう集まったメンバーで決めようって感じだね。ドキュメンタリーはねピンで撮る俺は。で今回はドキュメンタリーじゃなくて物語書いた方が分かりやすいと思って、やっぱドキュメンタリーってなっちゃうと難しいとか社会派っていうイメージついちゃうから、ホームレスのドキュメンタリーも作ろうかなと思ってんだけど、うん、AI サスペンス別よ、全く別よ。うん、300万、いやインディで学生とか取ってるの10万とか全然あるよ。ほら機材とかが学校にあるから、だから他の予算を10万でどうやって取るのかっていうのとかもあるし、俺は一応300で説明した。あーぴょこたん先生の大ファンですよ石井さん。僕むしろつないでくださいよ。僕ぴょこたんの大ファンなんで、ちょい役でもいいから出てくださいよ。もしつながりあったら、僕ぴょこたん先生のファンです。はい、ロム線ですけど、 YouTube でよく動画見てるぐらいですけど、ぴょこたんつないでください。もしぴょこたんつながってたら僕大ファンなんで、はい、一日撮りなら正直100でも十分。うん、いや結構長いスパンで考えてますね。いろいろ考えてるね演者に関しては。その撮りたいものっていうのが、そのなんつうんだろう、世界観っていうか、これを言いたいっていうのがあるだけだから。うん、つなげない？ぴょこたん面白いよね、黄色ね。あいつムカつくよな、うん、黄色大好きだよ、うん、口出しはどうなんだろう。スタッフは別にスタッフで入っていいんだけど、正直なんだろうな、スタッフで入るのと資本は分けたいっていうのが僕の考えですね。なんていうのかな、スタッフはスタッフでやっぱ撮りたいものがあるから撮るわけなんで、うん、でやっぱりファイナルカット券渡したらダメだと思ってるんですよね。そうなんだ、すずめさん。うん、まあロケ地っすよね、結局そこになりますよね。結局そうなるんだよね。そうなんだよね、意外と撮ろうって動き出すとね大変なんだよね。まあ赤字っていうか儲けるっていうのが目的じゃないから、映画で資金回収しようっていうのは目的ではないから、まあまず作品残して出品して、うん、なんかもう僕は気持ちですね、とりあえずもう撮るぞって、絶対撮ってやるっていう、撮りたいものを絶対撮ってやるぞっていう。
ただまあ、お金出してくれるのとスタッフは別で考えてもらいたいですね。それがね、言語化するのが難しいんだよね。どういう映画にしたいっていうのが。だから、まあさっきも言ったんだけど、その恋愛ってこういうもんだっていうアンサーを出したいっていうのと、俺にとっての恋愛ね。要は映画で書かれてる恋愛って違えだろうっていうのがあるの。それとテーマと、やっぱその死生観、生きることと死ぬことっていうのと、あとは生、心の生きるって書いて、生の狭間っていうのをちゃんと描きたいっていうのと。で、その死生観っていうのはどういうことなのかっていうと、まあ、あの世とこの世っていう概念とかも全部俺の中で答え出してやりたいんだよね。うん、あ、ここまで15分なの？家近いの？そうなんだ、すずめさん。ああ、ありがたいね。そのドキュメント残ってるんだったら見せてくださいよ。ご近所さんですね。みんなで撮りましょう。なんか関わってもらいたいですね。なんかこう、お茶飲んでるだけでもいいし。あ、東中野なんだ。おー。あ、東横線が消えるまでを撮った。いいじゃん、テーマがしっかりしてて。そうそう、映画漢字間違えちゃったんだよね。タイトル変更できないから。うん。300万で撮れると思うんだよな、多分。なんかね、要はね、なんかそのお涙ちょうだいみたいなのクソくらいだと思ってて、もっともっとなんかあるでしょうっていう、そんな綺麗なもんじゃないでしょうっていう、なんかああいうのはムカつくんだよね。ねえ、撮りましょう。僕は撮ってやりますよ。あ、全く別。っていうかね、その、もともと、その、実はね、弾丸塾の運営さんが背中を押してくれてる部分があって、もともとね、あの、弾丸塾の今のそのトップの人って、あの、ミュージックビデオの監督なんだよ。で、その映像制作をずっとやってた人なのね。結構有名なバンドの PV とかもずっと作ってる人で。で、あの、作品とかも見せてもらってすげーってなって。で、やっぱり編集とかカメラとかすごい詳しいわけよ。で、今は別のことやってるんだけど、あの、社長さんやってるんだけど。で、その映像制作の勉強させてくださいっていう、のから入ったのよ。俺はそのつながり、弾丸塾の人と。で、実はもう、和道さんのやってることってわかりますと。要は配信じゃダメだと。で、この先ね、あの、和道さんがやりたいことは配信では叶わないと思うって言って。で、作品作りましょうって。あの、世間からの評価も叩かれ方も違いますと。要は和道さんは作品を見てもらいたいのに人格を叩かれてるでしょって。そうじゃなくて、それは生放送だからで、作品が作られたらそういうのはない。作品の良し悪しに変わるんですよって。だから和道さんが怒ってるのって、いつも和道さんに対する人格否定でしょって。それは作品を残したら変わりますよって。で、その作品がいいか悪いかは和道さんが作ったものですからって。で、あの、映像のセンスとかもあると思うと。要は全面的に、あの、なんか、あの、ね、協力できることやりますよって言ってもらえてて、で、あ、作ろうっていうふうに思ってたんだよね。うん。あー、そうなの？そうだよね。ねぼすけさんもね、ぜひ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 、うん、みんなで作れるね。面白いよね。うん、絵コンテも必要なのかな、どうなんだろう。ちょっと今のところまだ作り始めてないのか、よくわからんか。まあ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 、要はあの、うんとね、表現に対しての批評じゃなくて、人格否定に対するイラつきを感じるっていうか。セフィアはいらっしゃい。うん、アイワードツ。
なんかね、こう、はっと気づかされるものがあったんだよね。あとやっぱり作品をちゃんと残して活動してるかどうかっていうのは響きが違うっていう。要はちゃんとやってる人と、ただのそのニートですみたいな配信者ですっていうのは意味が違うから。やっぱ作品残した方がいいっていう。箇条書き、箇条書き。いや、もうなんか映像があるんだよね。その頭の中に。その、こういう絵でこうで、こういうセリフがあって、こうでこうで、こういうシーンでっていう。絵なんだよね。だからね、もう撮っちゃった方が早いと思うの。で、撮りながら説明して、撮ってテストで。で、ここ、こういうことだから、こうやってっていう方が早い気がするんだよね。俺の中でそんな感覚はあんだよね。構図っていうのかな、なんか感覚、意外と感覚の人だから、なんて言えばいいんだろうな。音とか情景とかが頭の中にあるんだけど、それを文字で起こすと伝わらない気がするんだよ。文字で起こすぐらいだったら喋った方が早いから、俺の場合。いや、これこういうこととか、もっと笑ってみたいな、どういう笑い方してみたいな、もうここで間を取ってみたいな。どうなんだろうね。どういうものになるのか、蓋開けてみないと分かんないし、もしかしたらクソとんでもなくダサいかもしれないし、そこはまだ分かんないんだけど、頑張りたいね。とりあえず30分の、まあ一部を撮って、みんなにお披露目したいかな。まあお金はかかるよ。やりたいことやるのにはお金かかるよ。それは何でもそうだよ。どんなことでも。ああ、全然お茶飲みに来てよ。全然。どんな作品？なんだよ、企画成功したことないって。全然何でもやってんじゃねえか。失礼なこと言うんじゃねえよ、バカ野郎。300じゃ鼻から無理かな。300じゃ無理かな。俺はできると思ってんだよね。まああるよね、自分の映画撮りたいっていう。まあでもせっかくだから、もう33だから残りの人生ももう折り返してるからさ、あと倍の時間生きれるかどうか不安だから、もう撮らなきゃと思って。今しかねえなっていう感覚があるんだよね。何？めんどくせえわ。地方のおいしいもん企画はリスナーさんから送られてきてやってるもんだから、まだやってるけど。うるせえな。できねえ理由なんかいらねえんだよ。協力してくれるかしてくんないかだろ。
参加するのか乗っかるのか乗っかんねえのか決めろよ。乗っかんねえんだったら他行けよ。乗っからねえってことは部外者なんだから。あ、制作の会社いたんですね。まあ大変ですよね。まあインディーで300だったらまあまあそこそこいけるんじゃないかなっていう。まあ初めての経験なんで、まあ、とりあえずこれでトライしてみようと思ってますね。機材100、まあもろもろ200でなんとか収めたいなと思って。弾丸塾やってるじゃねえかよ。何もやってない。お前と一緒にすんなよ。俺は動いてるよ、自分のやりたいことに対して。いや別に 見たければ金払ってみろよって感じだよ。知らねえよ。なんで集まるわけないって。集めてるんだよ。そんなこと言ったら何にもできねえよ。違くねえか。俺は集めるために動いてんので、集まらない理由なんか必要ないから。うん、今9000円だけど何？今9099円だけど何？おお、ヒゲジュイワドツー、いらっしゃい。まあ1000はかかる。まあまあそこなんとか頑張りますよ。なんとか頑張ります。何が詐欺なの？映画撮りたくて映画撮って何が悪いんだよ。何の迷惑かかんだよ。いいじゃん、9000円で乗っかってくれてる人が9000円分あんだからいいじゃねえかよ。なんで笑う必要があるんだよ。なんだよ、300万でから9000円前に進んでんだからいいじゃねえかよ。何がおかしいんだよ。何がおかしいんだよ。最初の一歩目1円でもありがたいことだろう。おう、ゆら、いらっしゃい。おい、ワード2、パラノーマ、ありがとう、花火ありがとう、トークメイさん、花火ありがとう。そうそう、スズメさんの言う通り楽しもう。人生一回。ありがとう。撮影場所とかは特に決めてない。うん。パラノーマルアクティビティとか制作費150万以下で興行収益90億。そうそう、全然あると思うよ、そういうの。全然あると思う。ソーの1とかさ、ブレアウィッチプロジェクトとかいろいろあるんだから。全然あるよ。そうそう、楽しくやってこ。映画の企画案とか見せてもらえるんですか？僕全然話しますね。今話しますよ。質問いただければ。うん。ねえ、カメ子だもんね。
そうそう、まあしょうがないよ。ブラウィッチプロジェクトもそうじゃん。ねえ、ソーの1も低予算でしょ、あれ。全然あるよ、全然。できない理由、俺にいらないから。AI モードね、台本書かない。でもまあ、なんか書くんだったら私協力するよっていっぱい今集まってきてんの。漫画家さんとか、あ、私ネーム書けるから台本書くの手伝うよとか、あの映像制作の人が今来て、あ、私も一緒に撮りたいって言ってくれて。うん。画面のコメント、ああ、ありがとう。サンキュー、さすが匠さん。ありがとう。まあ何年後でも別にいいじゃん。一歩ずつ進んでんだから。何が悪いんだよ。俺はとにかくやりたいんだよ。少しずつ少しずつでも。いいの？いいの？俺には俺のやり方があるの。俺は嫌なことはやらないんだよ。やりたいことだけやるの。銀行から金借りないよ。うん、うん、ありがとうワンオンさん、ガンガンやるわ。あ、そうなんだ。まあまあ予算は300って決めたから、俺の中では予算300でやるよ。まあ別にね、500出してくれるとか2000万出してくれるっていう人が集まったらそれでいいじゃん。バイオレンスは、この映画に関しては入れる予定ないな。頑張れよ、ありがとう。ありがとう。頑張れよ。リスナー頼りかよってなんだよ。やりたいことで仲間募ったら悪いことなのか？なん、自分一人で生きてけっつんだったら自分一人で生きてけやいいだろ。俺は仲間と一緒にやりてんだよ。俺には俺のスタイルがあるんだよ。黙って見てろよ。なんで金を返すって、そんなつもり投げてねえよ。みんな「お前は1円も出さないのか」って。何だって、貧乏なんだ、金持ってねえから金くれっつってんだ。金持ってねえよ。もともと2年間どころかもうずっとこの生活だよ。リスナーから金もらって生活してんだ。何が悪いんだよ。もともと俺はリスナーからずっと与えられた物資で生きてんだから。なんかすげえも何も、2年間ここに映ってる全部リスナーの金だよ。何の文句があるんだよ。もともとリスナーの金で生きてんだから。うるせえよ。弾丸塾で儲けたなんか俺一言も言ってねえわ。うるせえな、お前らのサラリーマンの感覚持ち込むんじゃねえよバカ野郎。しょうもねえ、こっちは小じきだよ。関係ねえだろお前には。お、まあ配信業っつうか、まあ小じきっつうか、あんまりまあ肩書きにはこだわってないけど、やりたいことやって食いたいっすね。やりたいことやって飯食っていきたいなと思ってね。遊んでるだけっすね。うん、
いいじゃねえか、目的明確にあんだからよ。映画撮るんで300万使わせてもらうわって。何が悪いんだよ。何の文句があんだよ。うるせえな。お前には関係ねえだろ。演技派だから俺、大丈夫だよ。全然できるよ。全然いけるから。演技派だから。詐欺でも何でもねえだろ。石野が飛んだ。これ演者もやるよ。ありがとうございます。友達に声優の子がいて、そのつながりでアニメ業界の人もたくさんいるので、もしお役に立ちそうな時があったらその後にも連絡。ありがとうございます。ありがとう。花火ありがとう。ありがとうございます。ナレーションとかね。ありがとう。ありがとう。サンキューです。知らない。何やってんだろう。体重減ってるね。体重減らしてますね。多分減ってるはず。意外とね、こう、ジーパンもピタピタしなくなってきて。俺演者もやるよ。だって予算かけらんねんだもん。俺は全然演技派だよ。めんどくさいからだね。クラウドファンディングっつうか、別になんか、よく仕組みわかんねえし、クラウドファンディングっつっても。投げ銭でいいじゃん。何がいけないの。ちょっとやってみて。どんなシーンか指示出せよ。監督ボロンジで。何でもやってやるよ。どんなシーンか言えよ。演技派だろ。ちょっとやってみてじゃ意味わかんないでしょ。なんだそれ、ちょっとやってみてって。バカ監督か、お前。バカ監督だよ、そういうこと言うの。なんだ、ちょっとやってみてって。なんだそれ。そんな演技ねえよ。恋愛ってなんだよ。ショートコントじゃねえんだよ。なんだ恋愛って。セリフとかシーンとかあるだろ。だからもうポンコツだよ、お前。ポンコツ。話にならない。話になんないよ、そんな。四流か、お前は。そういうこと。どういうカットで、どういうシーンでとかあるでしょ。なんだ、恋愛やってみてって、なんだ、バカにしてんのか、お前。なんだお前、オーディションでお前、テーマ恋愛、はい、はいって。バカだろ、お前。これ演出。なんだよお前、恋愛やってみてって、バカだろ。 どんな注文だよ。 バカんとくすぎるだろ。なんだそれお前。 ねえ、恋愛やってって、バカすぎるだろ。 そんな演技指導あるかよ。 めちゃくちゃだなこいつら。 ジャンルだからね。 具体的に出せよ。なんだよ、自由演技って。もう話になんねえよ。意味がわからねえよ。パータローだな、本当に。おめえみてえなやつのことパータローっつうんだよ。出たよ。格闘技の時と一緒だよ。素人ほど口出すんだよ。お前、ジャブお前、わきしめろよとか。バカだろ、本当に。
泣きの演技をしながらキスへと持っていく。あ、泣きからのキスか。難しい演技要求するね。泣きからのキスか。ああ、泣きからのキスは2だね。うん、そうだね、アルファ7にしようと思ってるね。とりあえずアルファで、アルファ7でどこまでいけるのか、とりあえず一発で、うん、サブカメとかはレンタルとか、もう最悪ロジクールでいいやと思って頑張ります。とりあえず最初25万も入ったらパッと買いに行こうと思って、うん、また何かに使ったとか言われるからパッパ物に変えちゃおうと思ってるね、配信で。とりあえずね、ソニーからね。あ、マジでサブカメ貸してくれんのありがとう、すずめさん。助かるよ。そうだよね、映画撮ってんのもんね。まあまあ、2発、あっても2発、3発でいいと思うんだよね。2発、3発でいいと思う。もうでも、なんだろう、入りはもう映画完全にあるね。あの映画の冒頭シーンはもう完全にある、うん、もうバッチリ、もうセリフもバッチリだよ。まあティザー作るのもありかなと思ってるけど、まあ、作るカメラをね、キャメラを用意しないといけないから、まあ、とりあえずキャメラ代よろしく。キャメラが必要なんで、キャメラが分かりる。まずキャメラ、監督って言ったらキャメラ持ってないと意味ないから。アイワード2、まずはキャメラからでしょ。マイキャメラね、マイのキャメラが必要だから、そっからですよ。まあ、アルファ7悪くないと思うんだよね。25万であの性能は。悪くない。まあ、大丈夫だよ。世界の和道だから。後々に語り継がれる世界の和道ちゃんだから。じゃんじゃん行くよ。カチンコっていくらするんだろう。カチンコも買わないと。あとメガホンだね。カチンコ、カチンコ絶対必要だよね。わあ、カチンコ売ってるわ。カチンコ売ってる売ってる。これいいじゃん、これこれだよね。カチンコ必要でしょ。でも台本ないからシーンとかテイクとかないんだよね、別に。いる？これ。あ、カチンコでも必要だよね、絶対ね。あ、これ買わないとね。とりあえずカチンコ必要でしょう。カチンコ意外と安いんだな。
おっすーカズさんおはようございます。おっすー、ティザー映像を撮ってもな、その映像を撮るね機材がないかんね。映画、そうですね、子どもの頃からの夢の映画制作に取り掛かろうと思って、映画、インディーズの映画を作って、で、それを出品しようかなと思って、ショートムービーとかの大会とかがあるんですよ。で、そこで優勝しようかなと。映画作りますよ。世界の和道に近づきます。はい。でそしたら今なんかリスナーさんの中で映像制作やってる人とか、 iPhone でいいじゃんって、お前さ映画300で足りてないって言われてんだよ、1000万かかるって言われてんだよ、これお前 iPhone で撮るってお前ホームビデオかっつう話だ。お前お父さんがお前運動会の時わざとなんかくるくる回転させた人、お前あんなのになっちゃうだろうがよ。お父さんがなんかエフェクト入れまくっちゃって、うん、あ、そっかそっかそっか、そうっすよね、そうだ忘れてた。あー、ぜひぜひぜひ、まあなんか遊びでまた和道がなんか言い出したっていう感じで、はい、もうあれっすよ、はい、また遊んでるわバカがっていう感じのノリで、うん、ホームビデオで2時間あるだろ。お父さんがやたら編集に凝っちゃってなんかキューブで回転しちゃったりとかさ、なんかもうアップルの iMovie に入ってる要素とかムービーメーカーに入ってる要素ふんだんに使っちゃうやつね。一応今300でやろうと思ってますね。僕は今300で作ろうと思ってて、で支援を募ってる感じですね。もうガンガン仕掛けます。そうダサくなるやつ、お父さんのホームビデオ館にはダサいから。じゃあ俺の演技見る、俺の演技見る、仕方ねえな、俺の演技見たい人いる？ああ了解です、了解です、俺の演技見る？俺の演技、渾身の演技見たい人。仕方ねえな。今回だけだぞ。ちょっと待って、探すわ。俺の演技見たい？見たい。じゃあブレアウィッチプロジェクト風でいい？ホラー映画の和道の演技でいい？ホラー映画風、ホラー映画でいいっすか？ホラー映画、ホラーでいい？ホラー映画風で、ね、いくよ、カット。はい、カッ。完璧でしょ、完璧でしょ、役者としての演技力、うん、何でもできるから世界の和道、うん、これはあの鮫島のお姉ちゃん、カズマ兄さんのお姉ちゃん鮫島のぞみさんが家に襲撃しに来た時だよ、うん、鮫島のぞみお姉さんが我が家に襲撃しに
時のテイクだねこれは。いいだろう、いい演技するだろう、うん、ふざけてないですよ。迫真のリアルな、リアルなやつですよ、うん、ブレアウィッチプロジェクト思い出したでしょ。何でもできるから大丈夫だよ、うん、何でもできるから、世界の窓を大丈夫だから。ふざけてるだろ、うん、ふざけてませんよ僕は、いつも真面目にやってますから、うん、完璧でしょ。まあカメラマンとしても有能だから、うん、完璧な演技ですよ、うん、いや楽しいっすね、分かってねえなあ本当に。本当に怖いかんね、鮫島のぞみお姉さんは。鮫島のぞみお姉さんの怖さ知らないんだよ。お前ら分かってない。2回目に俺の家に襲撃来た時、朝起きたら俺の彼女土下座させられてたんだよ。朝起きたら聞いたことある声だな。何さ、ねえのりこさん、ねえよくないよねっていう怒号が聞こえて、彼女がガン詰めされてたんだよ。分かる、嘘だろうって思ったから。俺初対面だよこれ、うん、初対面でこの状況だよ、うん、はいこんばんは、また雨いらっしゃい、うん、映画より半端ない状況だから、なんで俺ののんちゃんいじめてんだと思って、聞いたことある声だなと思ったらガンガンに詰められてたんだよ。のんちゃん、のんちゃん家で正座させられてんだよ、かわいそうでしょ、ガン詰めされてたかん。のんちゃんのこのしょぼーんとした顔、のんちゃん黒髪かわいいよねやっぱ、うん、いやすごいよなこれ、うん、今考えるとすごいよな。一家に乗り込んで洗脳して殺し合い、何事件だっけそれ、うん、やめなさい、こののんちゃん可愛いんだよな。のんちゃんとのぞみのギャップよ、この対極に位置するっつうか、この怯え切ってるのんちゃんと攻めまくるこのすごい絵面だよなこれ。すごいよな、うん、遠近感が狂う、うん、いやマジでこれはすごいよね、見応えあるよね、うん、いやこれは面白いよ、うん、なんで自分の家で正座させられてるんだって。本当のんちゃんしょぼーんってなってる。のんちゃん黒髪かわいいな、ショートカット似合うよね、面白いな、
いや、面白いね、配信会って。のりことのぞみさんはもともと仲良くて特定仲間だったの。要は誰かを特定するときにタッグを組む仲だったんだけど、何だったっけな。なんだっけ。なんで乗り込んできたんだっけな。なんかのぞみが、要はのりこが裏切ったみたいなこと言って、なんだったっけな。全然覚えてないんだけど、とにかく友達じゃなかったのみたいになって。え、ちょっと待って待って待って。え、何？あ、のぞみとてるが喧嘩したんだっけ？それで、のりこが家近いから、のりこがてるチャンピオンを襲撃しろって言ったの。で、のりこができないって言ったら裏切りだってなったのか。で、詰められたんだ。そうだ。え、テルとのぞみなんで喧嘩してたんだっけ？まあ意味がわかんないよね。とにかく裏切られたみたいになったんだよね。なんで私はのりこの力貸してきたのに、その、のりこは私のために動かないの？みたいな。そうだ。で、のんちゃんはそんな知らないみたいな、友達じゃないみたいになって、はあ、ふざけんなみたいになったんだ。そう。 そうだ。じゃ、のぞみが基本何言ってるか分かんないんだよ俺。だから会話が入ってこない。ちょっと見てみる？見てみたら分かるかな。ちょっと見てみようか。何言ってるか全然分かんないんだもん。 なんか言ってたんだよ。何だったっけな。ちょっと聞いてみようか。だんまりですか？でもほら、喋る速度って人によって違うから。じゃあ、ちょっと待って。テルチャンピン？じゃなくて、じゃなくて。あなたのやってきたこと、すべてにおいて。自分はワンワンの情報確かに抜いたよね。あ、じゃあ今日は、じゃあ行って、テルチャンピンに、だから、なんバかーって、してくればよかったってちょっと待ってください。ごめんね。なんかしてくればよかったっていうことだったの。なんかじゃなくて、テルチャンピンのあのカラオケの家に行って、わーってやってきてって言っただけだよ。別に、コテルチャンピン殺してこいとか言ってないじゃん。で、なんかもう一つあるのが、なんか、いや、いや、最初は、ここ俺の家なのになぜか、俺が起きた時こんな状況だったから。別にさ、どんね、まずかずしたわしとかない。この絵いいよな。別に年齢差どうでもいいよ、それは。私関係ないから。ね、どう思うんですか？この絵いいよね。ワンワンが？ワンワン潰せって言ってきたじゃん。ワンワンの情報教えて、ワンワンを潰したいんだけどって。怖くない？いきなり。和藤さんと企画しようとしただけでだよ。どうなんですか？どうなんですか？とりあえず特定はして、でもその後の行動は別に特に起こってない。起こしてないとかじゃないじゃん。ちょっとね、説明しようから。ワンワンを潰したいんだって、のりこさんは。これ聞こえてるよ。なるほど。ゲージが何を見いなや、これね、出てる時でもダメな時あるええー、マジで。ある。いや、面白いそな。こはないけど。見てみればいいじゃん、そう。音だって出てるね。俺パニックだったもんね。なんでのぞみが俺の家いいんだみたいあららら。な。あ、来てるね。大丈夫。まあまあ、こういう状況で、誰のまぞみがの。いや、のりこちゃんの話があってきた。あ のんちゃんが怯えきってるのがいいぞ。まあまあまあ、なんかあったんだね。よくわかんないけど。いや、面白かったな、この頃は。いや、面白い。愉快、愉快。ソファー降ろされてるっつうか、それで、まあ、彼女座らせてあげてって言って、あ、いいよってなったの。俺が起きた時にはこの状況だった。
腹減ったな。何食べるのんちゃん。もんじゃ焼き。いやもんじゃこの前さあれじゃん、 お好み食べたじゃん。ちょっと自炊しよう、節約しよう、節約。スーパー行こうか。うん、ちょっと俺のりこと俺ご飯食べるわ。みんなありがとう。引き続き映画制作やるんで、ぜひ皆さんご支援よろしくお願いします。じゃあ僕はスーパーに行ってのりことご飯食べます。ありがとうね、みんなお疲れ様です。ありがとうございます。おつおつフォローよろしくね。ツイッターもフォローしてね。お疲れ。